DTV、ゆきりんチャンネル。この動画は、ドリームボックスがお送りします。もう始まってるの？はい、始まってますよ。はい、この間ね、ビデオカメラを借りて、初めてね、こう動画を撮りながら歩いてみたんですよ。それがね、結構楽しかったの。楽しかったんだけど、なんかね、バッテリーがもうかなりね、劣化してたのかな、古かったみたいで、30分ぐらいしたらね、急に、そう、フル充電してたんですよ。フル充電にしてたんだけど、30分ぐらいしたら急に、バッテリーがね、プチッと切れまして、せっかく撮ったのに、落ち着きのね、落ちのついた動画になってしまいまして、で、かなりね、あれがね、楽しかったんで、今回ね、1台買っちゃいました。店員さんおすすめの、はい、こちらがね、ソニーの HDR-CX680。なんかね、すごく手ブレの補正がね、いいらしいんですよ、これ。ね。はい、じゃあね、早速ちょっとね、開けていきたいと思います。はい、では開けていきます。この開ける瞬間が楽しいよね。と保証書とあとは取説ですね。お、結構コンパクトに収まってる。で、本体がね、なんかカラーが3色あったんですよ。で、結構迷ってブラウンにしました。あとはね、ホワイトとレッドがあったのかな。で、一番傷がね、目立ちにくそうな色にしました。無難なところで。で、あとは、ケーブル系ですね。USB ケーブルと、あと HDMI ケーブルかな。それから、バッテリーですね。バッテリーと、あと、これは、アダプターですね。あれ、充電器はないんだね。これだけか。じゃあ、直接本体で充電するんですかね、これは。まあ、こんな感じで収まっております。本体はね、持った感じかなり軽い。でね、見た目はすごくこう、プラスチック感。あ、フィルターもね、つきますね。フィルターもつけれる。で、ここが、ホットシューですね。あ、でもなんか形状的にちょっと専用っぽい？ライトとかつけるといいんだけど、これアダプターかなんかつけないとダメかな。ねえ。専用かな。モニターを開くと中側に、ここはメディアスロットかな。メディアはね、マイクロ SD カード。ですね。で、ここは、外部の入力端子、ヘッドホンにマイクの入力端子もありますね。ということは、外部のマイクもつけれるということだね。それはちょっとね、ありがたいかもしれない。結構小声で喋ったりするとね。じゃあ、バッテリーをちょっとはめていきましょう。あれ？逆じゃないよな。結構ね、不器用なんですよ。よいしょ。はまった。ジャキン。おー。モニター結構綺麗だ。なんか、表のシャッターが開いてる。あ、これ自動で開くのかな？すげえ。次へ。あ、初期設定、サマータイム。サマータイムは別に、これは切っといていいよね。年月日表示。バッテリーを取り替えてください。マジか。
え、充電されてないんだ。マジか、クソ。充電しなきゃ。はい、じゃじゃーん。よいしょ。はい、フル充電終わりました。だいたい2時間ぐらいだったかな。2時間ぐらいでフル充電、この、付属のバッテリーだと。ただこれでどのくらい持つかなんですよね。だから、まあ、予備のバッテリーはちょっと欲しいかなってとこかもしれないですね。で、これ見て、さっきね、さっきまで気づかなかったんだけど、よいしょ。ここに内蔵のね、元からついてる USB があるんですよ。ここからなんかデータの転送とかもできるみたいだし、あのモバイルバッテリーからも多分充電ができると思う。うん、さっきもこれにケーブル挿して本体で充電させたんだけど、多分モバイルバッテリーからも充電しながら撮影ができると思われます。知らんけど、これはいいよね。ありがたい。で、これ見てて、さっきね、よいしょ、借りたやつだとね、シャッターは開けないとダメだったんだけど、これはここを開けると、モニターを開けるとガシャー、すげえで、なんかね、これ中でわかるかな、こううねうね動いてるの、レンズ部分がね、うねうね動いてるんですよ。これがなんかこの機種のね、特徴みたい。これが手ブレ補正の、すげえ。さあ、これでどのぐらい補正されるかね。で、一番肝心なのが、ロールを片手で持ちながら撮るってなると拙者なんですよね。どのぐらいまで近づいていけるか。あ、でも結構寄れる。30センチより、あ、でも30センチぐらいかな。ただモニター越しだからね、ちょっとよくわかんないけど、ここまではちょっとボケるよね。このぐらいまではいけるのかな。あ、でも結構いい。それに結構広角、借りたやつよりも全然いい当たり前か。ほら、ズームもスムーズ。ね、あ、マクロもつくんだ。あのね、説明書全然読んでないんですよまだ説明書全然読んでないから、どんな機能がついてるのかまでは分かんないけど、パッといじった感じは結構いいかも。ヌルヌル動く。でね、これ見て、モニターは当然タッチパネルなんだけど、結構ね、反応がいいのすごくね、反応がいい。ぬるぬる動くの。あ、で、なんかね、内蔵メモリーがついてるらしいの。メディアがマイクロ SD なんだけど、 SD カード入ってなくても 64GB 分は本体の方に取れるらしいんですよ。これありがたいよねなんかさ、マイクロ SD って結構故障しやすいの、壊れやすいから、いざっていう時には本体の方にも取れるっていうことだから、これはありがたい。え、本体優先にしてメディアは、メディアをサブにしようかな、どうなんだろうん、あ、バッテリー残量出るんだね。今どんだけであった、よいしょ、2時間34分っていうことは、さっきフル充電にしてまだそんなに経ってないから、この付属のバッテリー、多分一番容量小さいやつだよね、これでフル充電でだいたい2時間40分ぐらいってこと ?1 本ということは、予備のバッテリーをあと2本ぐらい持ち歩けば、1日、まあずっと回してることないもんね。うん、1日多分持つんじゃないかな、充電出さなくても。ただ今スタンバイ状態だからね、実際録画した状態でどのぐらい持つかだよね。多分容量大きいやつも売ってるよね、きっとね、こういうのはね。じゃあちょっと予備のバッテリーを2本ぐらい買い足しましょう。これはいい。ちょっと外でね、撮るのが
楽しみなんで、実際ちょっと外で一回撮ってみましょう。ゆきりんチャンネル。はい、撮りに来ました。ん？私、今回も出番なしなの？カメラの紹介したい。許可を。そっか。よし、やっちまえ。ソニーの HD ビデオカメラレコーダー HDR-CX680。 特徴をご紹介しますね。高速・高精度にピントを合わせてくれるファストインテリジェントオートフォーカスや、撮影者の声が抑えられるマイボイスキャンセリングを搭載。ハイビジョンも長時間記録できます。低容量 64GB の内蔵メモリーを搭載しています。外部記憶メモリーはマイクロ SD カードに対応。外部入力端子を装備しており、専用マイク以外にもピンマイクなどの外付けマイクを使用しての撮影も可能です。 Wi-Fi 機能も搭載しています。ボディカラーはホワイト、レッド、ブロンズブランの3色があります。とても小型、軽量で手ブレ補正の優秀さから YouTuber の皆さんに人気のビデオカメラだそうですよ。それなのにお値段もお手頃。さあ、迷ってるあなた、いつ買うの？今でしょ。はい、来ました。ここね、よく来る神社。ズームもいいね。モニターも綺麗だし。あとはあれだよね、手ブレ補正がどうかだよね。広角、ワイド。ここまでいける。どこまであと寄れるかな。どう？モニターだとね、結構この辺でボケてるような気もするけど、どうかな。どうでしょう。お、まずは手ブレ補正ちょっと見てみようか。どう？今歩いてる。手持ちで歩いてる。あ、そんなにでも揺れてないよね。借りたやつほどはね、揺れてないの。ちょっと走るよ。かなり走ってる。どうかな。ズームでファンして、で今ねズームで歩いてるとこんな感じ。あ、そんなに揺れないね。そんなぶれないよ。あ、結構いいかな。ピント合わせは若干遅いか。ワイド、ワイドで、あ、ワイドなら合うか。ズームだもんでダメだったんだね、さっきね。そうだね。ほい、なんかね、今行ってきたらさ、今日ね、なんか参拝できない日だったみたいで、閉まってた。なんだろう、あれ催事あったかな。毎月来るけどさ、もう一回着直さないか。出直しだ。今日はちょっとデブレのさ感じを見に来ただけで終わり。帰ろ帰ろ。ゆきりんチャンネル。長戸ゆき、17歳です。おいおい。はい、車戻ってきたよ。もうね、蚊がすごいの。もうそこから中刺されて痒い。もうね、で、両手塞がってるからさ、払いもしないし。で、夫婦吹くんだけどさ、全然逃げていかないの。そりゃ逃げていくわけないよね。こっちマスクしてんだもん。風当たってないんだもん。ね、もう参拝もできないしさ、もう。ね、でもまあ、ね。一応動画の試し撮りはできたし、で、一応はね、モニターで見る限りは、手ブレ補正、いい感じに機能してると思うんだけど、ね、まあ、ちょっとモニターで見る限りじゃね、なんとも言えないんだけどさ、まだ、まあ、動画ではね、もう結果が出てると思うけど、まあ、今見た感じ、個人的にはね、いいかなと思う。ね、ソニーの、HDR-CX680、
うん、個人的にはいいと思いますね。次からねこれでねいろいろ撮っていこうね。はい、じゃあ、ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。ドリームボックスではたまに商品レビューも行っていきますね。この動画はドリームボックスがお送りしました。